こんにちは、草間です。先月からのいろんな流れを見ていて、国会の流れを見ていて、じくじたる思い、それから苦々しい思い、怒り、悲しみ、絶望、そういうものを皆さん味わっていると思って、その辺のことは前回12日の第6メッセージに込めて、ちょっと高尚すぎるって言われたんですけれども、三橋先生に託してメッセージ言いました。で、今日はちょっと違うことを言いたいと思います。僕たちがそういうものに怒っているっていうのは、例えば10年前、20年前、30年前、みんな10代の頃を思い出してください。あの時僕らはたった一人で戦っていました。でも今日ここに数百人、百何十人、前回よりも少ないみたいですけどもいる。私たちの武器は何もないんですよ。私たちの武器は私たち生身の人間のカムアウトでしかない。私たちが可視化して、そして私たちの存在っていうものを人々が知ることが一番の武器なんだよね。ところが日本では今、自分の身の回りに LGBT の人が LGBTQ の人がいると思うと答えた人が全体でわずか 16% しかいないんです。アメリカで2013年に自分の周りに親しい LGBTQ の友人、親戚、家族、それから同僚がいるって答えた人は 57% いました。そしてその2年後に同性婚が最高裁によって、連邦最高裁によって認められた。今たったまだ 16% しか日本でいない時に、それでも僕たちがここまで国会の論議にまで進んできたってことは、みんな褒めてやっていいと思う、自分たちのことを。そしてあの時にさ、たった一人でしか戦えなかったんだけれども、今みんなこうやって戦えるというこの状態をことほいでいいんだと。戦いはただ単に国会で行われているものだけじゃありません。もちろん裁判もやってるし、で今回、はっきりしたこと言うと、参議院で16日可決されますよ。でもそれは戦いの終わりじゃないんですよね。私たちね、私十数歳、いくつかな、もう100年近く生きてきたけども死者誤入するとねこんなふうにこの問題がね、本当は少数派を保護するための法案がいつの間にか多数派保護のための法案になってしまったっていうのはね、これ民主主義の世界ではありえないことなんです。多数派を保護するっていうのはね、これ独裁なんですよ。それから専制政治なので、そういう時に私たちが今この怒りを持って、ここに立っているのは当然のことなんだけれども、でもね、この怒りはここで終わらない。この戦いはここで終わらない。私が十数歳の時にたった一人で自分以外に誰も仲間がいないと思ってた時に、たまたま英語ができたもんだからでもその時はね、ストーンウォールなんて言葉も知らなかったというか、1990年ぐらいになるまで日本でストーンウォールの話っていうのは誰もしなかったの。報道さえもされなかったから、報道さえもしなかったから。でその中ででも私は日本で誰も戦ってくれないな、東郷健いたけどね、その時に誰も戦っていないのか、誰も自分の仲間がいないのかって言った時に、いやアメリカでね、こんな風に戦って何度も彼ら負けるんですよ。でも負けても戦い続けている。ちょうどエイズの時代だとか80年代、それだけじゃなくて70年代、それからストーンウォールの1969年、あの時ですらも誰も知らなかったんだけれども戦い続けてくれてる人がいるって言った時に、僕はその人たちものすごく力をもらった。俺だけじゃないんだと思った。そして今これが配信されてる、 YouTube で見られる。ウガンダで先月30日に安藤聖愛法が
つうか署名されて死刑になるんだってさ。それからプーチンのロシアでは2012年13年にかけていわゆるゲイプロパガンダ禁止法って言って、まああれだよね、今アメリカのデサンティスという大統領候補になってるフロリダの州知事がやってるのと同じなんだけども、いわゆるゲイということを言っちゃいけない、学校教育でも教えちゃいけない、そういうふうなところで一生懸命それでも活動してでリンチを受ける人たちがいます。きっとね、彼らはこの日本の僕たちを見てね、海の外で海の向こうで戦ってくれてる人たちがいるっていうふうに力づけられてる人が必ずいる。僕たちは歴史を輪切りにすると、時間軸を輪切りにするとものすごく小さいかもしれない。 10%、20%、 最近の Z 世代だと 50% 近く自分は非異性愛者だというふうに言わないかもしれないけれども、非異性愛者だと言うかもしれないけれども、歴史を輪切りにした時にこんなちっぽけなマイノリティだけども、歴史を縦割りにした時にずっと続いてるんですよ。ずっと続いてるってことは何かというと、彼らが今この LGBTQ 差別禁止法じゃないですね、理解増進法を差別増進法みたいなことにしちゃった人たちが伝統的家族っていうのをぶつけてきてるけど、私たちの部族だって何百年何千年と続く伝統的な家族を僕たちは作ってきたんですよね。そしてその生き残り、その末裔が僕たちなんですよ。歴史を見た時に僕たちのこれからの行き末ははっきり分かっています。それは何かというと、必ず同性婚は達成される。もし民主主義の国を続けていれば必ず光り輝く未来がある。1968年にアメリカニューヨークで真夜中のパーティーっていうのがあって、その劇が上映されました。その時にその最後は、あの時代はストーンウォールの1年前だから、ものすごい自己嫌悪とものすごい自己卑下とそういうものが渦巻いた時代だった。そのストーンウォール、その真夜中のパーティーのラストのシーンは、雨の中に真夜中にミサに行って懺悔するっていうシーンだったのね。でも2020年その真夜中のパーティーが作り直された。全てゲイの俳優たちを使って作り直された。そのラストシーンはね、夜明けに向かって駆け出すんですよ。1968年の彼らには見えなかった翌年からのストーンウォールからの人権運動っていうのが2020年の僕らには見えている。そしてそれは光り輝く未来、夜明けに向かって走っていくんだってことを今の僕らは知ってるわけ。この間ね、怪物って映画見た。皆さん見てください、これ面白いから。怪物の映画の最後のシーンも二通りに解釈できるんです。これネタバレになるけれども、クイアパルムっていう、カンヌでクイアパルムっていう受賞をしたんですよ。受賞したことによってネタバレがクイアパルムだっていうことでネタが分かっちゃったんだよね。その時にこの映画はクイアパルムっていうものを受賞したことによって初めてネタだとかそんなものをネタにするなと、そうじゃなくて、最後のシーンが2つ解釈できたのが1つに固着された。それはね、あれもやっぱり光り輝く未来なんだよね。ジョン・キャメロン・ミッチェル、ヘドウィック&アングリーンチ、僕翻訳したやつがあるんだけど、そいつがジョン・キャメロン・ミッチェルを主演したそのジョン・キャメロン・ミッチェルが審査委員長だったんだけども、これは人を救う映画だっていうふうに言った。是枝はね、そこまでねはっきり言わなかったんだよね。坂本さんっていう脚本家が一生懸命考えたんだけれども、是枝はまだあれをネタバレしないようにというふうに考えてるんだけど、ジョン・キャメロン・ミッチェルがそういうふうに人を救う映画だというふうに言ったことによって、映画は立派なクイア映画になりました。そして僕たちを励ます映画になってくれた。そのままだったらね、分かんないですよ。あれどうなのっていうさっきも言ったように、そうやって一つ一つが明らかになり可視化することによって、つまり社会全体がカミングアウトすることによって、僕たちの未来は必ず変わります。
16% しか知らない人たちが 30% になり 40% になった時に、同性婚を支持する人たちはものすごく確固たる思いでその同性婚を支持してくれる。参議院で負けるよ、はっきり言って。あさって解散があるかもしれない。選挙に行きましょうじゃなくて政治を変えましょうという言い方をしたいと思うけれども、そうやってこの国を変えていくことによって、10年前には考えられなかったことが今達成されてるじゃない。こうやってみんなそこでほらフラッグ持ってさ、そんなこと10年前考えられなかったもんね。みんなね落胆するけどね、社会はちょっとずつ良くなってます。それを信じて、僕たちは絶望から始まった。残るは、ね、希望しかないんだよ。みんな頑張ってね。疲れたら休んでもいい。その時には僕らが頑張る。その代わり僕らが疲れた時には今まで休んでた人が前に出て助けてください。そうやってやってる人たちがたくさんいます。疲れたら休んでもいいから、でも続けましょう。これで私の挨拶に変えます。はい、今日集会、この間はね、本当に熱いメッセージを代読でしたけれども、今日はね、この現場に来て、はい、そう、こういう人たちを目の前にすると、やっぱり本当にこんなこと言うのもあるんだけど、覚醒の感はするんだよね。50年前とかさ、それから30年前とかさ、10年前とかと違うし。でね、こんなことでへこたれててもしょうがない。一つ一つの戦いに負けるかもしれないけど、全体として勝てばいいだけの話でさ、これで今打ちひしがれてる全国の例えば若い子たち、 LGBT の子たち、いるかもしれないけど、大丈夫。一つ一つは負ける。でも全体としては勝つ方向に進んでいることは確かなんだ。それは歴史が教えてくれてるし、世界が教えてくれてる。そしてまた逆に言うと、僕たちがそういうものに従ってその方向に向かって歩んでいる限り、ちょびっとずつだけど変わっていくから。それは堀田さんもこうやって配信していただいて、その力になっていただいてありがとうと思います。すごいやっぱりずっと800人ぐらいがずっと同時接続で見てくれたんで、多分まあこれまた何千人1万人ぐらい見てくれるかなと思います。まあ先生もいろいろ書いてくれるし、いろいろ喋ってくれるから、まあそういう人たちがたくさん出てきたっていうのは確かでしょう。だからまあ絶望から始まってるからね、さっきも言ったようにね。来週ありました。それ以下になることはない。そういうものとしてデフォルトとしてこの動きっていうのはそこから始めましょう。していろんなことが明らかになってきた。つまり何かというと、今まではのれんに腕押しだったんだけれども、のれんに腕押しじゃなくて、そののれんっていうのがのれんじゃなかった。でその後ろに例えば松岡君が引っ張り出してきた神道政治連盟の LGBT 反 LGBT のパンフレット、旧統一教会の策動、そういうものがあったってことは陰謀論じゃなくて明らかになってきてる。そうすると戦い方、それから僕たちの踏ん張り方も変わってきて当然だと僕は思います。新しい形の今度はもう着実に具体的な成果を争う戦いになってくる。そのためにはまず、政治は政治でね、参議院でもう通過するかもしれない、可決されちゃうかもしれないけれども、裁判は続いてるし、いろんなところで立法、司法、行政のところはほらパートナーシップやなんかで一生懸命やってくれてるところがあるでしょ。そういう手替えしながらね、頑張っていけばいいんだってことですよ。バックラッシュがこれだけひどいってことは、それだけ効いているってことですもんね。焦ってんだよ向こうも。いやそれはね、選択的夫婦別姓と全く同じ。伝統的家族が壊れるとか、論理的にはおかしいでしょ。それから論理的におかしいし、嘘つくんだよねみんなね。トランスヘイトになんかしても。ミシェル・オバマが言ってた。彼らがヒットロー低い、それはボクシングでやったらいわゆる股間を打ってくるかもしれない。ヒットローしても私たちはヒットハイだと。つまり向こうがどんなに卑怯な手を使ってきても私たちは誠実に戦い続けるんだ。それこそが、つまりヘイトをばらまいている連中じゃなくて、社会の大多数に対して私たちが訴えかける方法、どんなことがあっても私たちは誠実に戦っているということを社会に見せること、構おうとすること、それが唯一の私たちの望む世界であり、
生きる道だと思っています。ありがとうございます。またちょっとね、この問題がね、一連絡したら、また、ぜひポリティクスでも喋って飲みましょう。鈴木さんもちょっと一言、今日は月曜日と水曜日ちょっと出てみたいと思います。この法案やっぱり相当危ないと思ってます。要するに全国民の安心っていうふうに言ってるんですね。そうするとね、安心って主観的概念なんですよね。だから私の安心が脅かされてるっていうふうに言うと、全てにストップをかけられうる、そういう危険な法案だと思います。だからもし通ってしまったら、そういう使われ方をしないように今度監督していく必要があると思います。だからこの法律を悪用しないようにですね、そこをしっかり見ていく必要があると思います。2月にさ、荒井発言があった時にさ、荒井発言みたいなことも国民の安心を脅かすっていうようなものとして捉える連中がいるわけだからね。そういうことですよね。だからこのトランスヘイトにお墨付きを与えるようなね、使われ方をするっていうのをすごく恐れています。で、彼らがやっぱり法律で認められたんだからってんで安心が脅かされてるって言ってどんどんそのエスカレートさせる可能性がありますから、それをしっかり監督してですね、それに反論していく必要があると思います。あるいは裁判を起こすってことも必要かもしれませんね。この法律の悪用ね、丸乗り、これを非常に心配しています。そうならないようにですね、しっかり見ていきたいなと思っています。北村さん、どうも鈴木さん、どうもありがとうございました。どうもどうも。皆さんさようなら。じゃあ